このコロ大事なのは飛ばそうとすることじゃないんだ。標的との間に糸が張ってあるような感覚で。 のね、ありがとう次はエイミーさんの番だよ分かったわえー、いあら全然届かない <laughs> ちょっと勢いが足りなかったかなでも数字はいいよすぐに上達すると思う <laughs> そう言ってもらえると嬉しいわ クリスさんに教わることができてよかった気になってたんだけど、どうして忍者の練習をミーヤちゃんがね、最近忍者に夢中なのコスノ君にいろいろ聞いたとかでああ、それでミーヤさんのこと本当に好きだよね、エイミーさんってだって、忍者の真似っ子するミーヤちゃん、すっごくかわい この前ね、一生懸命、手裏剣の練習をしてて。でも、私は見てることしかできなかったから。だから、私も一緒に遊べたら、みーちゃん、きっと喜んでくれると思うのよ。<laughs> そっか。なら頑張らないとね。そうね。だから、いっぱい教えてくれると嬉しいわ。 クリス先生先生それはちょっと恥ずかしいな。でもまあ、私に教えられることなら何でも聞いてよ。本当にありがとう、クリス先生。そうだわ。一段落したらお風呂に行きましょう。お風呂汗を流すほど体を動かしたりしないつもりだけど。そうじゃなくて。 カズマくんに聞いたの。女の忍者は、毎回お風呂に入るものだって。うーん。それって多分、カズマくんの願望じゃないかな。カズマくんってば、何教えてるのさ。この話